めて見えますか。暗い部屋が何より好きですか。ああ、そんなら少し遊ぼうよ。ねえどうだい、今日なら少し安いから。地獄じゃ蜘蛛の糸は救いの手だと教わったつもりでした。でも本当はそいつがとんでもない手晴らしと噂だった。ああそんなの聞いちゃいないぞ。お釈迦様って暗示のこの糸ほどいて、ラタタタになってさ踊り明かそう。 We know we know 君の根性また綺麗事なら君はきっとピエロ顔に合いさ。自問自答どれが嘘で右往左往どれが本当。ほら舞台に上がりなよ。リピーチャーってさむしゃぶるいしてんのかい。家になんて帰らなくていいよ。とでも構わないよ。テレビをつけてみたらお釈迦様の手が手錠でお留守でした。実のところこいつは名だたるペテン師らしいと噂だった。